ちは、やっほー、つぼでーす。なんと、チャンネル登録者数が100人を突破しました。おめでとう、イエーイ。そして、チャンネル登録をね、してくださってる方とか、このね、動画を見てくださってる方、本当にありがとうございます。感謝です。ということで、今日はもっとね、私のことをいろいろ、知ってほしいなと思って、自己紹介的な感じも兼ねて、100の質問に答えていきたいと思います。で、誰もね、質問されてないから、もうネットで調べて、じゃんじゃんね、答えていきたいと思うから、もし、なんかこのこともっと詳しく聞きたいとか、なんかそういうのがあったら、コメント欄とかで、言ってもらったらね、それについてまた詳しく答えたいと思います。まず、名前は、本名は言えへんけど、つぼです。年齢は23歳です。誕生日は1998年の5月22日生まれです。星座は双子座です。干支は虎年です。趣味は筋トレしたりとか走ったりとか食べたりとかが好きです。特技は人の名前覚えたりとかが特技かもしれやん。ハマっていることは、もうね、とにかく YouTube をやったりとかいろいろそういうのがもう楽しくてしょうがないのと、あとはちょっとだけやけど、前さ、Vlog の動画で自転車に乗ってこう、スタバ行った動画上げたと思うんやけど、そっからね、チャリー乗るのがちょっとハマってます。身長は153センチです。体重？体重言っちゃう？あんまし測ってへんねんけど、41。もうずっと測ってへんからわかりません。服のサイズは基本的には S か XS サイズです。靴のサイズは私むっちゃちっちゃくって、22.5 とか22センチとかそんぐらいです。起床時間は、毎朝5時45分に起きてます。で、睡眠時間は、でも6時間とか、長くて7、8時間かな。基本的には6、7時間が多いです。学生、社会人、社会人です。部活は、ずっと中学校から高校卒業して、社会人になってもちょっとだけやけど、ずっとね、卓球をやってました。どんな職業に勤めたい？勤めてる。今は普通のね、会社員みたいな感じなんやけど、夢っていうか将来はね、YouTuber みたいな感じでいろいろやっていきたいし、いろいろ私やりたいことがあるから、そういうのもね、発信していきたいんやけど、でも YouTube やりたい、頑張りたいです。長所は、人とすぐ仲良くなれたりとか、あとは長所というか、私自分のことがね、めっちゃすごい好きで、そういう、自分を大切にできるっていうところも自分のいいところかなって思うかな。で、短所は、それの反対じゃないけど、自分のこと好きすぎて、結構こういう感じのとことかもあったりとかもしてまうから、そこ結構短所かな。めっちゃ真面目に答えとるな。好きなブランドは、特にはないけど、何やろ。普通にいろいろ着るかな。プチブラとかでもいいし、物によっていろいろちゃうかなって感じ。好きな国、特にはない。好きな国、日本。好きなタイプ、男性でも異性でも。男性やったら、すごい自分の目標を持っとって、その目標のためにすごい頑張っとったりとか、前向きにいろいろこう発言とかしてくれる人が私はすごい好きです。同性やったらめっちゃ面白い人が好きかな。あとは食べることが好きな人がいいかな。恋人や好きな人がいる。わー、この質問か。これはきついな。きついなっていうか、別にきつくないんやけど、好きな人もおらへんし、恋人もいません。はい、ということで恋愛はしてないということね。募集中です。好きなアーティストさんは、ドリカムさんとか、アイコさんとか。あとは、私はめっちゃ推し、ファンクラブ入って大好きなのは、NiziU です。絶対NiziU好きな人いるような。よかったらコメントしてください。NiziU について語りませんか。好きな YouTuber さんは、私は、こういう食べる系が多いんやけど、サラチャンネルのね、サラちゃんとか、あとタカピーチャンネルのタカピーさんとか、よく見る方は、文字田コシヒカリさんとか、あとね、私は、めっちゃ本当に毎日、8月は見とってんけど、エハラケチャンネルさん。私ね、
あの江原家のなんかあのほのぼのした感じとか、あのオープニングの歌がめっちゃ好きなんさ、わかる？あの笑顔が一番はははと笑ってっていうところがめっちゃ好きで、なんかもうそれをずっとご飯食べながら毎晩めっちゃ見とる。はい、好きな芸人は特にはおらんかな。と好きな曲は NiziU の Make You Happy、 もうこれしか勝たんやろ。 Make You Happy やもう笑ってほしいっていう、はい。まあみんな知っとると思うけど。洋楽は聞く？何聞く？洋楽は特には聞きません。だから分からへん。好きな季節は夏です。好きな天気は晴れかな。好きなアプリ？アプリ？YouTube とかもってこと？好きなアプリ YouTube とかかな。好きなゲーム？ゲームは本当にしやへんから分かりません。好きな色は、まあ、見てわかると思うけど、こういうオレンジとか、こういう明るいパッてしてる色が好きです。好きなスポーツは、まあ、普通に卓球も好きやし、走ったりとか、これスポーツなの？わからんけど、まあ、基本体を動かすことは大好きです。好きな果物は、バナナと梨です。もうこれしか勝たん。好きな食べ物は、お母さんの作る、あの、煮てあるひじきの煮物が大好きです。好きな模様？模様か？なんかこういう普通に色のこういうなんか、縦縞とか、まあ、しましま系が割と好きかな。はい。好きな数字は、特にはないけど、5が好きかな。まあ、5月生まれっていうのもあるけど、なんか5ってさ、中間真ん中やんか。なんか、良くない？一番なんか中間がいい？なんか、わからんけど、5がいいです。好きな言葉は、ありがとうです。はい。まず、100人チャンネル登録者数突破して、皆さん、ありがとう！これだけは誰にも負けないというもの。誰にも負けない。はないけど、特にはこれっていうのはないけど、でも、これだけは自信あるっていうのは、本当に自分のことがめっちゃ好きっていうのがあるから、なんかそういう自分を大切にするっていう、できるところは誰にも負けへんっていうか、なんか自信があります。好きなアニメは、はい、コナンくんです。今の髪型はショートカットです。髪色はちょっともう色が染めて時間経つけど、オレンジとベージュっぽいのをちょっと混ぜてもらって、こんな今感じです。SNS やってる。SNS をやってます。インスタをやってます。またここにね、アカウント名載せておくから、ぜひフォローしてください。2個あるからね、2個とも載せとくわ。お願いします。好きな服の系統、特にはないけど、カジュアルな感じやけど、こういう派手な色をちょっと入れて、なんかワンポイントみたいな感じでやるんが結構好きです。アクセサリーつけるお気に入りは、アクセサリーはあんましつけやんかな。腕時計持ってるどんなの？なんか前に、なんか腕時計唯一持っとんのが、前月雇った人にもらったやつねんけど、まあもうそれ、なんか電池壊れとるし、なんかもうあんまし好みじゃないからつけてへんかな。尊敬してる人はお父さんです。オタク？なんの？なんやろか。CD とかね、いろいろあるんやけど、NiziUオタクです。好きな香りは、結構よくさ、お線香炊くやんか。ああいうなんかすごい落ち着く香りが好きです。はい。ストレス発散は、食べるか、寝るか、あとはカラオケで歌って、めっちゃ私カラオケ好きやから、そういうのがストレス発散方法です。カエルぴょこぴょこ、みんぴょんみんぴょんぴょんぴょんの、早口を3回言っていきます。カエルぴょこぴょこ、もう一回いきます。せーの。カエルぴょこぴょこ、むぴょこぴょこ、合わせたらぽこぽこ、むぴょこぴょこ。すいません。旅行好き？まずあんまし旅行行ったことないんよな。今まで行った旅行場所、どこかな？でも私、おばあちゃんが前は広島に住んどったから、結構、広島に行ったりとか、沖縄は家族で行ったことあるかな？うん、それぐらいです。友達何人とかマジやばい質問来た。友達は、ほんと少ない。自分が本当にね、心を許しとって、もうこの人って思える友達は、本当にもう片手で数えれるぐらいしかいないです。でも、それで私はいいと思ってます。出身地は、ご存知の通り、三重県です。好きなテレビ番組？あんましテレビ最近見やへんねんけど、普通になんか絶対毎日見るっていうのは、ジップ。好きな飲み物は、ダントツのコーヒーです。もうコーヒー大好き。チャームポイント？なんやろか。地味なこの奥二重。完全な二重じゃないんやけど、この地味な奥二重が割と
チャームポイントかも。生活費以外でのお金の使いどころ、私でも全然普段あんましお金使わへんくって、スイーツ食べたりとか、そういうまあ食費がやばいかな。一日の大半は何してる？いや、基本私むっちゃ仕事ばっかしやから、何仕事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 、YouTube 撮って休んでみたいな感じやから、基本は YouTube。喋れる言語？喋れる言語さ、日本語だけに決まっとるやないかい。最後の晩酌何食べる？ひじきの煮物。お化け信じる？信じません。神様信じる？これは信じます。占い信じる？影響される？占いはあんまし信じやんようにしとるけど、わりかしメンタル的には影響されてます。普通って何？わからん。教えてください。最近笑ったこと、しょっちゅう笑っとるけどな、なんやろ。なんか、笑ったことっていうか、なんか笑いすぎて、まあ、お肉ちびったこととか。一人暮らししていない方は憧れる。私は実家暮らしでして、別に特に憧れとかはなくて寂しいから、お父さんとかお母さんがおるところにずっと住みたいです。地元のいいところ、なんか人が温かいし、なんか治安いいし、みんな優しいし、みたいなところがすごい私的にはお気に入りです。好きな効果音、流しときます。はい。豆知識？なんやろか。あ、豆知識って分からへんけど、お米が食物繊維含まれとるって知ってましたか？どう？あんましか。恋と愛の違いは何ですか？恋は、もう好きみたいな感じで、愛は、なんか、本当に安定で、なんかあなたがいるのが当たり前、日常みたいな感じ。いや、分からん。文系、理系、文系やと思う。運動、音楽、美術、一番得意なのは、全部微妙やけど、まあ、運動はまあ、最近あまりかしとまあまあまあで、音楽はまあ、歌うことは好き。で、美術はほんまにマジで0点レベルで、絵も下手くせえし、何もできません。桜と紅葉どちらが好き？桜かな。海と山どっちが好き？海。スカートとズボンどっちが好き？断然にパンツ派、ズボン派です。この100の質問やろうと思ったきっかけは、100人突破したことで、まあ、いろんな方にもっと見てもらいたいなっていうのと、私のことをもっと知ってほしいなって思ったから、まあ、このね、100の質問答えることで、皆さんにもっといろいろ私のこと知ってもらえるかなって思ったから、まあ、ただそれだけです。はい。今何時？今の時間は、19時55分です。はい、100個目の質問来ました、ついに。質問っていうか、まあ、最後に言いたいことっていうことで、まずね、最後まで私のこの100の質問見てもらってね、ありがとうございます、本当に。はい、それで、100人ね、まずチャンネル登録も突破して、本当に嬉しい、感謝の気持ちでいっぱいです。もうありがとうございます。何回目やねんって思うかもしれへんねんけど、でもそんくらい嬉しくって、みんなには感謝の気持ちを伝えたかったので、今日ね、動画を撮りました。これからも動画のね、投稿を頑張っていこうと思いますので、応援よろしくお願いいたします。チャンネル登録まだの方はしていただけるとありがたいです。で、あとは、もしね、この動画がいいなと思ったら、グッドボタンね、高評価とかもしていただけると嬉しいです。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。またねー。